笑って泣いて面長に出会えて。どうも、最近再び沢尻エリカさんにハマり始めてるコロンです。あのホロヨーの CM 可愛いですよね。さあ、ということで、そんなことを言ってる場合ではありません。コロンが監督として FC 東京スクーの企画倒れですが、すでに解任の危機です。開幕2連敗、フロントからプレッシャーがかかっています。サポーターからも選手まとまってんのという状況になりかねない状況になっています。とにかくね、守備陣に問題を抱えているというところが言えそうです。やっぱり相手のね、フェイントに対しての非常に対応というところ、その場しのぎですね。もう少し相手のこう動きっていうところを想定した、そういった守備をしていかないと、この J1 のレベルでは監督としてチームを救うことはできません。こういったところは改善されているんでしょうか。しかし大森選手の怪我などもう心配で材料もあります。ここ若手選手で盛り上げていきましょう。今回は攻撃力ありますガンバ大阪さんとシャーです。早速行ってみましょう。見せろゴール、貫けよ、おもながスタイデンデケデンデケデン。さあ、ということで、吹田スタジアムにやってきております。今日はガンバ大阪さんとのホーム、アウェイ乗り込んでの試合になります。 FC 東京、開幕2連敗と非常に厳しい状況。さあ、ガンバ大阪フォーメーションです。こちらも おなじみポンピーが操作させていただきます。今回注目選手というのはアゼミーソンです。アゼミーソンはこちらとしてもいかに抑えるかというところが、本当にこの試合を左右する重要なポイントになってきます。さあ、 FC 東京としてはですね、まあ、大森選手のこの怪我の穴をどう埋めていくかというところ注目です。永井選手を右サイドで起用するよう、前田ディエゴの2トップ、やっぱりこうサイドトップから FC 東京としては活路を見出していきたい、そんな話も出ています。東京東京東京、おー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 、アメリカ、ピッチアメリカ、ちょっとこうスリッピーなピッチには注意をしていきたいところです。やーっと、ディエゴの取られ方がよくダメ、ボールを奪いました。いい読みでしたね。いやー、されたディエゴ、ディエゴ、おーセイブロイ、あっと、アデミューソン、なんでそこでそんなトラップにするんだろう。おいおいおい、いやー、来たなー。ボールを前に運んでいます。いいクロスが中に入った。前田亮一、いやー、いや遅い、いやー、前田亮一、ちゃちゃ、ケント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 、よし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 よ。ウォーターコースケ、高萩洋次郎、そう、ピッチを広く使います。橋本健人、そう、素晴らしい、味方にスルーパスを狙いましたが、いやー、スカッパキラー、ゴールが決まった。長いの抜け出し、そしてディアゴ・リベラ、まさに今回狙っていたサイドからの形が出ました。カウンター一発、東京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 、ディアゴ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 、いやー、長いが非常にここで駆け引きすんな。長いが非常にいいタイミングで抜け出してきました。さあ、2点取ってからです。彼が本気にさせてしまった可能性はあります。2点を取ってからが本当に大事になってくる。高萩洋次郎、危険な位置です。緊張感が増してきます。いや、押し押し、いや、おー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 、いや、惜しいな。サイドをえぐった、
いやー、あるあるあるよ。さあ、ここ大事に行きたい。いけるか、原口のような。やりすぎたー。おー、東慶吾、おいおい、なぜゆっくり行けない。あー、ブリオックステイヤー、まだまだまだ。ボールを奪いました。ここでできるかな。相手も本気出してきている。目覚めさせてしまっていますが、焦りしてはない。おー、エンドやった。いや、危ねー。ボールを運び、ゴールスペースを見る。よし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 、痩せませんな、絶対前半これ行くぞ。ガワバババワ東京ゴール前フリーに。いや、中央へのボールはクリアされました。さあ、カウンターで一気に行きたい。マイボール、マイボール、なんでよ。おかしいじゃん。おいおいおい、 OK、 前半 2-0、理想的な展開よ。やったなぁ。おい、何を言ってんだよ。おい、誰の名前ですか。ゴールを決めています。カットだろ、おかしいだろ。こんな展開で行こうぜ、焦してないから、マジで行こうぜ。男には自分の世界がある、例えるなら空をかける一筋の流れ星、東京がスララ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 5歳。マジか。泉沢仁、遠藤康人、ガンバ大阪の攻撃です。ナイス、もう一個。いや、やべ、どちらが取るでしょうか。いやー、読まれてるって。簡単に渡してしまった。おお、アデミューソン、おい、じゃあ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 、東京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 、一時は得点差を開いていましたが、これで1点差。突き放しに行ったらいいかもしれません。相手は勢いに乗っていますので、このままだと守りきれない。ここ引くなよ、高萩洋二、ここで引くなよ。ここで引く必要ないからな。サイドチェンジです。3点目狙いに行こうってことだ。さあ、スタジアムの天井に行きます。この人を自由にさせてしまっているのは、違うぞ違うぞ、この試合のポイントとも言えるでしょう。2点差なんも怖くねえんだよ。それ日本だけだから知られてんな。倉田修、2点差の幻想に取りつかれるんだよ。形でゴール前まで持ってきました。おいおいおい、ちょっと何やっ、よっしゃよっしゃ、決まった。よく同点に戻しましたね。やられすぎだろ、ここら辺は。見事に立て直しました。至近距離からゴールを決めました。これが基本ですね。エネルギーやめろよ。違う、ついに追いつきました。もはやこの池のサッカーは止められないのでしょうか。やるしかない、こっちもだったな。失礼な。オッケーオッケー、いい、この長さは絶対危ねえぞ。危険な位置です。緊張感が増してきます。おーい、おい、東京藤原博樹、
ガンバ大阪の攻撃です。ゴールに向かっています。遠藤康人。違う、いやそこ取れないか。長澤俊、アデミウソン。おい、ちょっと待ってよ、だろ。おい、やっちゃうとか。試合決定づけは対戦金のゴールです。重要なゴールとなりました。おい、絶対違うだろそれは。でもそういうことになっちゃうな。いやちょっとタイミングミスった。なんで。おいもうちょっと頑張ろう。やめますか監督。こっちは救えませんこのチームは。厳しいですもん。何してんだよ。おいちょっと監督がやばいなこれ。ちょっと芯を通った方がいいかもしれない。3節の時点で。おい 2-0 まで完璧だったのに。成長見られなきゃ。ちょっとディフェンスがどうにかしないとな。今後やっていけないぞ。ちょっと失態伺いかもしれないなこれは。FC 東京17位。監督のメンタルも崩れつつあります。なんとか連敗出してくれ。さよなら。コハロンのこと気になる人はここのボタンを押して、バモバモバモコハロンチャンネル登録しようよ。このボタン止まらないぜ。おーコハロン。